しいです。ちょっと疲れてきたんでね。そうだね。もう夜遅いし、明日ゲームがないのが救いだけど。まあ明日また会いますけど。みたいなことを言ってる人が彼ですね。ああ、そうなんや。全然気づかなくて、行った時に、なるほど。まあ、去年がそのフィル・シラーとクレイグだったんでちょっと期待してたんですけど、彼らは彼ミライファイアボールもし読んでなかったら知らないかもしれないですけど、基本的にはものすごいアップルファン多いんですよ。まあ時にクリティックなこともありますけど、基本的にはアップルベタ褒めなんで。なんかまたなんかドロップボックスペーパーの宣伝になってきましたね。ズームみたいに。昔はね GitHub 使ってて GitHub レポジトリにテキストファイルをアップしてたんですよ。だけどまあ結構めんどくさいんでね GitHub でファイルを編集する。確かに。特にモバイルとかでこれ思いついたからなんか追加しとこうみたいなのが GitHub だとちょっとそれはすごくいいんじゃないかって今言ってますね。なんかその CEO がすごくいいっていう話は聞いてましたけど、なんか長い施設
話が